追いバター、体に悪そう。バターが本当に美味しいところがあるんですよ。おお、どうぞ。はい、野菜ドーン。ダメだと。2品目、焼きそば完成。枝豆茹でます。あちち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 。もうね、こういうちまちました作業好きじゃないんですよ。はい、これで塩を振ればばあちゃんの無農薬茶豆完成。雨が降ってるので外、もつ鍋グツグツしてきた。ちょっと味見を。熱くな。熱いよ。はい。でもうまそうだな。なんかイメージだともっとプリプリのさ、白いもつ、四角いやつ、あれ油かけちゃってる。イメージしたんだけど、これなんだこれ朝食のしいたけ、なんかすごい臭い